一帝国の中では。 ここは帝国のスピン。 ち外れに住むマリクとは変わり者さあまり関わり合いにならない方がいいぞマリクとばあちゃんはいつも小箱を持ち歩いてるな一泊100ルグですが。 Say 最近の皇帝陛下のお考えはわしらにはさっぱり理解できる世界を統一するとか言って重い税金をかけ軍隊の増強を繰り返しておる噂ではモンスターの軍隊までお尻の中も魔物でいっぱいだそうじゃ。 ・いなれないやつあまりうろうろしてると捕まえるぞ ここはサウウスタウンノースタウンほど大きな町ではないの<ペー><ペー>お前たちのことは知っているよ。はってま知り合いだろう 間にかのスパイなんじゃよ元は旦那がそうだったんだけど帝国の秘密を手に入れて逃げる途中で、うん、旦那の敵討ちや旦那の後を継いでこうして帝国の町に住んでいるわる町の東の小屋から下水へ入れる。 あの城下町へ抜けるレジスタンスたちの秘密の通路さ見張りの男に秘密の番号を言えば通してくれるよ秘密の番号6 3 4 4 HIT back. えっ<え> 大な誰が私はディラック一筋なのディラックあなたディラックを知っているのもちろんんでこの町の東に古代からあるという遺跡がありますそこに最近になってディラックという男が現れわれ人アンドーラと同じだでもなぜディラックが 何者かにコントロールされているのでは我々も調べてみますクリスの父、サグはレジスタンスのリーダーだっただがリーダーを失った我々がバラバラにならないようサグのことをついでクリスまだ18歳なのに皆のために頑張っている我々も たちのリーダーはクリス頑張ってね頑張ってね我が帝国も 昔は平和な国だったところが15年前あたりからどう,思うクリスも普通の女の子のように遊んだりしたい年頃だろうに。 帝国には四天王と呼ばれる皇帝直属の親衛隊がいるリーダー格闇の騎士シマシンライダーのゲスターリン広一軒のハウダそして魔法騎士タナトスこいつはまだ詳しいことがよく分かっていないんだ 皇帝は兵隊を使ってあたしたちレジスタンスのアジトを探しているらしいの町の東にある古代遺跡に最近出入りするものが多いようじゃ以前はこんなことなかったのに議長ありまちんと、ね、帝国のおっちゃん。 古代ようにね、見張っていうのここは表向きはカフェだけど我らレジスタンスの秘密のアジトよクリス姉ちゃんが一人で泣いてるのを見たことがあるよ。 十五年前の共和国との戦争で父を亡くしました帝国の領土はこの町と南のサンスタウン他にも黄金島のゴールドシティがあるよ いらっしゃいませ。 他に模様は またお越しくださいいらっしゃいませ まお越しください。 いらっしゃいませ。 ご用はまたお越しくださいいらっしゃいませ またお越しください うちのばあさんを見たんだか突然人が変わったようになってふらふらと出かけてしまうばあさんや 南のサンゴここはバンドール帝国皇帝陛下のお膝元ノースタン一泊へ。 お母様っていつ見ても同い年かそれより下の女の子にしか思えないんだよな200歳のおばあちゃんには見えないよな初めて会った時間違えてジェマにも怒られちゃったよ何か秘密があるはずよどうした姉ちゃん急にそんな初めな顔して年齢のことはいいわでもリニスさんにならならい 悪さを保つ秘訣があるはずなのよあもしや水の神殿でウンディーでの力を強く受けた水を浴びてるからそうよ間違いないわこうなったら私も明日から水の神殿で し fuck you